ショータイム。二等兵の友人屋です。隊長です。隊長でございます、はい、エヴァンゲリオン。エヴァンゲリオン。まだ、YouTube を見ると、公開日検討中と出る、延期になったんですね、はい、で私もエヴァンゲリオンはアニメをレンタルになった時、この大学生ぐらいの時に見たんですよ。で最近また序盤級を見ましたと。体調はどうですか？なんかたまに見たりすることは、はい、見たりというかたまたまテレビをつけてやってたみたいなのとかは見たことある程度で、はい、だからその深夜番組の時とかに、はい、夜中に目が覚めて起きた時にやってる、やっててロボットアニメがやってるみたいな、それぐらいしか見たことなくて、はい、ただ有名だったんでキャラクターとかは知ってるみたいな、はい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 、そのレベルですね。でまあ岡田斗司夫さんや中田のあっちゃんが、とてもうまくエヴァンゲリオンの魅力を伝えてらっしゃって、また他の方もエヴァンゲリオンのことを語っている、でも喋りたくなる話ではあって、でもそういう話じゃないよっていうことは言っておきたい。あ、どういうことですか？あのエヴァンゲリオンのことを上手に話すチャンネルではないよと。でもそういう熱があるよねっていうことで、ちょっと上げずにはいられなかったエヴァンゲリオン、エヴァンゲリオン。僕もなので序破級だけ見ました、はい、あ、なるほど。エヴァンゲリオンがすごいなって、お前が言うなレベルで言うと、まずあのデザイン流行りましたよね。はいはいはい、あのタイトルの出し方の浅いなと、あとシンジ君、オナニーシーンがあるんですよ、アニメだと。へ、要は、起きた時に裸のアスカが寝ている、で何やってんだ俺、でここに白いのが出てるシーンがあるんですよ。っていうのをアニメで描いていたっていうインパクトがあって、そんなのあったんですね。そう、アニメだとすげえなと。あと僕はすみません、あの大学生の時に、なんていうんだろう、薄く見るじゃないですか。薄く見る、薄く見てると食べるんですよね、エヴァンゲリオンは。僕はロボットアニメだと見て思って見てるので、あれこいつ食うのってっていう驚き、でロボットじゃない、そうで、意味が分からず終わる、で、あ、こういうなんか精神世界に入っていく漫画ってこういう終わり方するよねっていう見方だったんですね。わけの分からない、そうふわふわふわって終わる、要はあのドラゴンヘッドとかって昔流行った、ドラゴンヘッド、あ、分かんないです、ごめんなさい、いいです、要はなんかそのなんか人とは、みたいなところに行くアニメ漫画って最後ありがとうみたいなので終わるよねみたいな感覚だったんですけど、今回のジョハ Q を見て、ジョハ Q 見た、岡田斗司夫さんの解説も見た、中田敦彦さんの解説動画も見た、ところでやっぱり喋りたくなった、僕も多分ジョハ Q をそのまま見てたら、薄く見てると思うんですよね。はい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 、あ、こういうのが流行ったんだぐらいです。はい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 、で、あっちゃんの動画を先に見た。あ、なるほど。5時間あるうちの前編後編に分かれてて、前編の途中まで見たら見たくなった、面白そうと面白そう、はいはい、でジョハキューを見て、でジョハキューを見終わった後にその続きのあっちゃんの動画の続きをまた見た、はいはい、でそうするとこう、まあ、結構ネタバレじゃないですか。そうですね、だから、あ、これは先に見ちゃいけないと思って、はいはいはい、で見たので、こういろんなことを考えながら見た。分かった、エヴァンゲリオンの見方、見る順番、だとすると、中田敦彦さんの動画を、途中まで見てから、ジョハキューを見るだけでも、十分にエヴァンゲリオンを楽しめるよっていう話ですね。だからアニメ版を見てないわけじゃないですか。見てないですね、はい、アニメ版の説明があるんですよね。あっちゃんはされてます、でそのアニメ版の説明を見たぐらいで僕はジョハキューを見たんですよ、はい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 、そうするとこうアニメ版の説明と若干違う部分がある。そうですね、結構僕もなんで
受話器を見た時に、うんうん、昔見た時あったのと印象はだいぶ、うんうん、あれあの子ちゃうやんっていうのはあったんですよ、うんうん、乗ってる子が違うじゃんって、うんうん、言わないですけど、うんうん、っていうのがあったので、うん、これはこれでそう、はい、あっちゃんのそのアニメ版の部分ぐらいを見ればアニメ版のストーリーはわかる。はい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 。むしろ見るのは全然。あ、そうそうそう。まあ、見れる人は、はい、ネットフリックスで見れるんでしたっけ？アニメ版はネットフリックス。ジョハキューはプライム。プライム、うん、で言ってたような気がします。はい。はい、そうなので、まあ、レンタル行けば借りれますし。うん、なので。まあ、その見る環境がない人、はい、まあ、お金払ってまでアニメ版を見たいと思ってない人、あ、まあ、プライムビデオもあれか、有料ですもんね、はい、っていう人は、まあ、あっちゃんのでも大体の流れは分かります、はい、っていうのが分かると、うん、今 YouTube で出ている、うんうん、先行して配信されている、うん、なんか予告編みたいなのだけでも、うんうん、ちょっと感動できる。でそれが今度の劇場版で完結するっていうし、なんかまあ、うん、岡田さんが、うん、その庵野さんの思いとして言っていたのは、うん、要はもう、うん、エヴァンゲリオンもガンダムと一緒なんだよと。 あっちゃんのでも言ってましたね。あ、そうでしたっけ、うん、あっちゃんが言ってた、要はその、うん、庵野さんだけが語らなく、要は別に、うん、その何年後のエヴァンゲリオンの世界とかっていうのがあってもいいんじゃないか、うん、だからそういう作品であるべきだと、うん、ガンダムだと、はい、いろんな人がガンダムを描いてるみたいな、作ってる、はい、みたいな感じでエヴァンゲリオンもいろんな人が作れるようなみたいなのはあっちゃんの動画で見ましたね。そうですよね、うん、あとなんか異世界カルテットじゃないですけど、うんうん、学校生活だけの、うんうんうん、彼女か彼ら彼女ら、うんうん、そういうのもある、出てもいい、まあ、出てもいいというかそこを狙ってるんじゃないかって話ですよね。あ、なるほど。多分あっちゃんはそういう多分岡田敏夫さんの動画も見てると思うんですよね、はいはいはい、でそのエヴァンゲリオンに詳しい人たちのバーッと見てまとめた動画みたいな。なるほど。ここはただそういうのを喋ってる動画、喋ってるだけ。映画だから見に行きますよね。映画だから見に行ってまたこの見ましたどうですかをやろうかな。ああ、そうですよね。ただまあ僕はまあ、うん、そういうあっちゃんとかの動画も見なくてもいいと思っていて、うん、要は、うんうんうん、そのエヴァンゲリオンの、うん、雰囲気を味わうだけでも、うんうん、なんかなんていうの、ただのそういう世界観ってあるじゃないですか、うんうん、エヴァンゲリオンの、うんうん、かっこいいってやつ、うんうん、あの街がこんな風に動いてさ、うんうん、ってロボットがこんな風に走ってさとかっていう、うんうん、かっこいいだけでもいいんじゃないと思うんですよ、うんうん、あとはもう逃げちゃダメだっていうメッセージ、うん、逃げちゃダメだ逃げちゃダメだっていうのは響いてるんですよやっぱり、うんうんうん、何かあった時に、うん、逃げちゃダメだっていうの、逃げちゃダメだ逃げちゃダメだって、はいね、女の子を救う、うん、可愛い女の子を救うっていうぐらいだけでも十分なんか楽しいんですよね。まあ、楽しいとは思いますよ、はい、で、まあ、本当にこういろいろ知りたいんだったら多分アニメから全部アニメ版の、はいはい、アニメ版っていうかテレビ版テレビアニメ版テレビアニメ版から見ると、はい、多分一番楽しめるんだろうなっていう、はい、だからその話数のタイトルもかっこいいんですよね、うんうん、なんか見知らぬ天井っていうのが多分第2話だったかな、うんうん、見知らぬ天井って何かっていうと、うんうん、病院の天井なんですよ、うんうんうん、でそのタイトルも初めアニメが始まって、うん、なんかここはどこだで起きて、うん、で始まって途中ぐらいで見知らぬ天井って出るんですよ、うんうん、かっこいいって、うんうん、まあ作り方、はい、かっこいいこれって思ったのを覚えてます、はい、で、うん、あの可愛い子たちの裸が出てくる裸がっていうのを思ってました、うん、みんなスタイルがいい、うん、し美里さんがあいつと寝るんですよ、うん、アニメ版だと梶良治、うん、スパイのやつと、うん、寝るシーンがあるんですよね、うん、アニメ版だと、うんうん、大人本当そうやってなんかあその時は大学生の時に見た時に、うん、あもうそれが要は、うんガンダムでそういうシーンってなかったじゃないですか、うん、ないですね。要はあっても未来とスレッガーの中ぐらいですよ、うんうんうん、あんなこう結構もう裸とかも多いじゃないですか多いし、うん、それを夕方アニメでやったのかと要は裸で寝てる子の横で男の子が白いのを出すとか、うんうん、なかなか攻めてるんですよねやっぱり、うんうんうん、逃げてない逃げてないあ逃げてないエヴァンゲリオンは逃げてないんですよ、うん、逃げちゃダメだをやってる、うん
まあ、それであそこまで熱狂的なファンが、そうですね、うん、まあ、ガンダムも熱狂的なファンいますけどね、はい、僕も未だに大好きですし、うん、時折、うん、あの48話を 見直す、あ、はい、でもすごいですよね、あのアニメ版からすっごい時間が経ってそうです、ね、エヴァンゲリオンまだ終わらないって話ですもん、ね、まだそうで劇場版でやっと終わるって話ですよね、し説では、うん、俺終わらないと、うん、しやってもいいんじゃないかっていうこと、あ、まあ、やってもいいんじゃないかっていうのと、とりあえず今の流れは終わるっていうのがタイトルでわかるみたいな解説がありましたよ、 あのタイトルのマーク、まあ、それすらからも逃げるかも、あのそれすらからもまたちょっと挑戦が始まるかもしれない、ね、まあ、そこを付箋にした何かがある可能性はありますけどね、っていうのを、うん、なんかとかく楽しみが少ない、うんうん、このコロナ禍でまたこういうのが楽しいのはいいです、た、うん、あの楽しむコンテンツとしても、うん、まあ、そうやって考えるのが楽しいんですね、そうですよね、はい、なのでぜひ皆さんもあの、はい、ジョハ Q だけでも全然楽しめると思います、うんうん、はい、今なおこれからの楽しみっていうんでしょうか、うん、あ、波に乗れる、波に乗れる、まあ、もうすぐ始まるんで、始まるもうすぐっていうか、まあ、いつかは分かんないですけど、一緒に波に乗れるチャンスです、チャンスというか、うんうんうん、いい機会ですよ、ね、うん、はい、エヴァンゲリオン、はい、なので、まあ、公開伸びたんでまだ見てない人はまだ見るチャンス、間に合う間に合う、はい、というところでいかがでしたでしょうか、はい、いかがでしたでしょうか、あのまた見た後で、うんうん、だらだらとまた、はい、はい、うん、お話できればと思ってます、はい、話したい人もいれば参加を、あ、ぜひ一緒に、はい、あの教えてやろうのスタンスで来られると、うん、あ、よそでやってくださいですけど、うん、はい、でもまあ語りたいんだっていう、あ、そうですね、人がいれば、はい、ぜひ、はい、お待ちしております。誰が好きですか？そんなに好きとかないですあの、はい、女の子のタイプ、女の子のタイプ、綾波レイ、綾波レイ、アスカラングレイ、うん、マリイラストリアス、うんうんうん、メガネキャラですね、うんうんうん、あと美里さん、うん、リツコさん、うん、当時の妹さん、はいはいはい、さあ誰、まあ、誰でもいいですねなんだ、明るい人がいい、アスカ、あ、なるほど、うん、アスカとならうまくやっていける、あ、まあ、誰とでもうまくやっていきます、なるほどそれ取られたな僕も誰とでもうまくやっていけると思いながら、はいはい、綾波レイと一緒にやれるのって俺だけじゃねえかって、あ、ちょっと思ったりするんですよね、うん、以上ですまあ僕一緒にいるだけですからね、あ、なるほど、はい、以上です、以上です、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、チャンネル登録も何卒よろしくお願いします、ありがとうございました、ありがとうございました。